ニュースドップの時間がやってまいりました。人間界ではハラスメント行為が問題とされていますが、犬界でもハラスメント行為が流行しています。こちらの映像をご覧ください。一見撫でられているように見えますが、撫でるのをやめるとこのように催促してきます。主様はあまりにも可愛くて撫でてしまいます。一度ならず何度も催促をし終わりがなく、主様は撫でハラスメントを受けているようです。このように犬界に撫でハラが流行しております。僕も撫でられて